もげつ、もげつに大魔王も一瞬で、ファーク、また妨害来てるわ。死ね。優しいこの人。もっと。おい。ナイス。ね、めっちゃキャリーしてない僕、マジで。ねえ。めっちゃキャリーしてるよ、俺、おい。この試合勝てなかったら、おばちゃんやめます、本当に。No. おい。いけんじゃね。上取られるとちょっとまずいんだよな。入ってくるなこれ。あぶねえ。やばい、入ってきた。やるっしょね。ナーイス。めっちゃ腕使ってくるな。やば。Thank you。 2残ってた今。ああ。これやんねえかな。お互いめっちゃウルト使ったな。はぁー、オチ。これ上取れてんのかな。ペイロ押そうかな僕が。オッ、やれそうじゃん。めっちゃローやー。ヘロスか。押せるとこまで一旦押しちゃうか、これ。惜しい、なんかちょいちょいやれそうなんだよ、だいぶ。帰ってくるかな、これ。オーマイガー。あ、神交際かも、それ。オーマイガー。タルト早く溜まって。いけそうなんだけどな、めちゃめちゃ。ナイス。ね、めっちゃキャリーしてない僕、マジで。ねえ。めっちゃキャリーしてるよ俺、おい。この試合勝てなかったらおばちゃんやめます、本当に。これで勝てなかったらさ、もう意味がないよ、もうやってる。マジで。ノー。確かに。ハグキゲンジとモゲツに大魔王の同じノリで、ムチムチキムチもなんかあったことあるような気がする。チーバ君もなんかね、なかったっけ、気のせいかな。なんか全員もあったよ、あとあるように見えるわ。もげつ、もげつに大魔王も一瞬で、バーク、また、妨害来てるわ。死ね。OK、僕正直、敵にウィドウがいるとか、ハンゾがいるとか、味方がめっちゃデスしてるとかより、一番ムカつくのこの布団が倒れることが一番ムカつくよ、正直。ゲーム以外の要因で邪魔されるのマジでムカつくわ。クソ切れたよ普通に。
お前もこれのせいで負けたからね。なんか布団が途中で倒れてきていて、あの時はマジで本気でキレてた。逆にこれ以外はね、別そんな別にいいんだよね。どうでもウルトねえ、何にも。はい、オッケー、オッケー、出た。同時に勝てなくなるの、なぜなぜ。すごい、なんか一部の過激派いるやつやん。めっちゃ嫌ってる人いるやつやん。ちなみに僕は、僕もうあんまりこれ好きじゃない。なんか、ムカつくから。本当に使ってるやついんのかよって思うんだけど。見たことないよ。まあ、使ってる層が違うからだろうけど、僕は周りで見ないのは。本当に使ってる人たちいるんだよね、多分こんだけ流行ってるっていうことは。すごい、なんかギャップを感じるわ、マジで。こんなぜ、なぜなんて絶対言わないタイプの人間だから、僕は。異文化を感じるわ、マジで。つまらない上にイラつく。マジなんかこんなに価値観の違う人たちいるんだなっていう驚きあるわ、マジで。マジで異文化じゃない。そう、普段言わない人からしたらな。大阪行った時もさ、いつもエスカレーター左に突っ立って右側開けてるじゃん、基本的には。大阪着いた途端みんな右側に立ってるのすげえ面白かったんだよな。大阪2回行ったんだけど、2回ともすげえ楽しかった。エスカレーター乗るとき。うわぁ、こいつら全員右立っとるやんけみたいな。で、僕が、東京から来たスパイだとバレねえように、普段なら左に出すんだけど、大阪人のふりして右に立ってる、ちょっとなんか楽しんでた。こいつら僕がいつも左に立ってるの知らねえんだろうな、しめしめと思いながら。騙されとる、騙されとるって思いながら楽しんでた、エスカレーター乗る。あれマジでお手軽異文化よ、大阪のエスカレーター乗る場所違うの。緊張する。いやー、No! やんばれー。あ、そんばらたまるやるとしかも。ナイス。もう7000パターン待ってる、今ので売ると。わお、ナイス。なんか久しぶりにソルジャーで勝ったな。毎回ソルジャーに変えるときって間に合わなかったり負けたりすることがほとんどなんだけど。クソ、交際のせいで。やばい、逃げる場所ミスった。 NO! ダメか。おっ、最後まで諦めないのマジで素敵。いやー、いけみんな。おう、ナイス、皆さん。でナイス。ナイスタッチ、マジで、それ。ハムちゃん。最後まで諦めないですけど、一番かっこいいんだから、本当に。
やばすぎ、それそれエグすぎ。いやでもこのぐらいならビョンでいいかな。ショペペショペペ、いやーきつそうやな。いやーおじい、これさどうなんだ、負け、あ負け、あドロー、オッケー。いまだにゲームルールがわかんないよー。ドローか。おい、いつになったら僕ゲーム覚えれんの。8ヶ月やってるけど、ちょっと解いてきます。韓国 VS フィリピン、あのモードだったら入り口で抑えられてるぐらいの勢いでチーム差あるよね。これやさしいこの人。おっとおい、おめえなかなかやるやんけ。肝っ玉座ってるやん。